山の背比べ。ずっと昔のこと、日本中の高い山がいつも誰が一番高いかで言い争いをしていました。みんな自分が一番だと言って譲りません。いっそみんなで集まって背比べをしよう。みんな賛成しました。でも、山がみんなで並ぶことができる場所がありません。すると、人間が言いました。長い長い樋を作って、背比べをする山のてっぺんに乗せるんです。それから、雨が降るのを待ちなさい。水は高い方から、低い方に流れますから、水が流れた方の山が低いとわかります。樋というのは、屋根に降った雨を集めて地面に流す仕掛けです。山たちは賛成して、長い長い樋が作られました。雨が降り、水が流れ出すと、ほーら、俺の方が高いじゃないか。万歳、水はみんな俺から流れていくぞ。俺が一番だ。と大騒ぎ。そして、一番高い山が決まりそうになった時です。ズズーン。ものすごく大きな音と一緒に、遠くから、ひときわ大きな山が飛んできました。僕は富士山だ。山の背比べをしていると言うんでやってきたんだ。僕より高い山は誰かな？どの山も何も言うことができませんでした。だって富士山は日本一高い山なのですから。ところで、富士山がどこから飛んできたかというと、日本一大きな湖の琵琶湖でした。琵琶湖は、富士山がジャンプした足跡なんだそうです。天の羽衣。昔々、山のふもとの村に住む若い男が、朝から山の仕事に出かけました。今日は、いい天気だな。男が歩いていくと、林の中の湖で、女の人が水浴びをしています。その人は、今まで見たこともないほど美しい人でした。男はため息をつきました。いっぺんで好きになったのです。湖のそばの松の枝に、ふわりと光る白い布がかけてあります。なんて綺麗なのだろう。これは、蓮女の羽衣に違いない。家の宝にしよう。男は羽衣を取って、懐に入れました。水から上がった女の人は、羽衣がないのに気づいて、しくしく泣き出しました。私は蓮女です。羽衣がないと、天へ帰れません。若者は、天女を気の毒に思いましたが、この美しい人と一緒にいたいと思ったので、羽衣を隠したまま言いました。それは気の毒に。ひとまず私の家に来るがいい。
仕方なく、天女は男と暮らし始め、やがて男の妻になりました。3年が過ぎました。男は妻をとても大切にし、二人は仲良く暮らしていました。けれど、天女はふるさとの天の国を忘れたことはありませんでした。ある日、男が仕事に出かけた時のこと。家の掃除をしていた天女は、天井裏に黒い包み紙を見つけました。開けてみると、白く光るあの羽衣が入っています。まあ、こんなところに。天女は羽衣を抱きしめました。これで天へ帰ることができる。けれど、一緒に暮らすうちに、天女も男のことを好きになっていたので、悩みました。でも、やはり天の世界が懐かしい。帰ろう。天女は決心すると、ふわりと羽衣を着ました。その頃、男は天女のために、町できれいな櫛を買って帰る途中でした。道で、ふと空を見上げると、天女が羽衣をなびかせて、天へ登っていくところです。おーい、待ってくれー。男は声の限り叫びました。しかし、羽衣は揺れて、高く高く登っていき、やがて天女の姿は、すーっと空へ消えてしまいました。仕事の取り替えっこ。あるところに、自分は頑張っているのに、おかみさんの仕事は楽だという旦那がいました。それなら明日、私は外で働くから、あんたは家のことをしなさいよ。旦那は大喜び。次の日、おかみさんが出かけると、旦那は家でバターを作ろうと、ミルクをかき回し始めました。途中で喉が渇いたので、地下室へ行き、樽からビールをついでいると、上で何やら音がします。急いで戻ってみると、台所に豚が入ってきて、ミルクを舐めています。怒った旦那が豚を切り飛ばすと、豚は死んでしまいました。ああ、どうしよう。旦那は頭を抱えましたが、ビール樽の栓が開けっぱなしなのに、はっと気がつきました。慌てて地下室に戻ると、床はびしょびしょ。樽は空っぽ。旦那は泣きたくなりました。おまけに、牛に草を食べさせていないことを思い出しましたが、もう草原まで行く時間はありません。そうだ。屋根に生えてる草を食べさせればいいんだ。旦那は、大きな板を屋根に立てかけて、牛を屋根の上に乗せました。そして、牛が落ちないように、ロープを煙突に通して、
牛の首と自分の足首をロープで結びました。よし、これなら牛に何かあってもわかるぞ。旦那は家の中でお粥を作り始めました。ところがその時、屋根の牛が足を滑らせたのです。ああ。足のロープが牛の重みで引っ張られ、旦那の体はお粥の鍋の上で宙ぶらりん。そこへおかみさんが戻ってきました。牛が吊るされているのを見て驚いたおかみさんが、ロープを鎌で切ったので、牛はやっと地面に降りることができました。おかみさんは家の中に入るとさらに驚きました。旦那がお粥の鍋に頭を突っ込んで逆立ちしていたからです。その日から旦那は文句を言わなくなりました。ムカデの医者迎え。ある夏の日のこと、森の中で虫たちが遊んでいました。すると、どこからか鳴き声が聞こえてきました。痛いよ、お腹が痛いよ。アオムシの坊やです。みんなが心配して集まってきました。おやおや、悪い葉っぱでも食べたのかい？とにかく、お医者さんを呼ばなきゃ。一番足が速いのは誰？カマキリが鎌を振りながら答えました。ぴょんぴょん飛んでいくバッタさんじゃない？すると、年を取ったカナブンが首を振ります。いやいや、慌てて跳ねて川に落ちてしまうかもしれないぞ。そうだ、ムカデくんがいい。なんせ足が100本もあるんだから。僕がムカデくんの家に行って頼んでくるよ。バッタがそう言うと、ムカデの家へ行きました。ムカデくん、お願いがあるんだ。お腹が痛い青虫の坊やのために、お医者さんを呼んできてくれないかい？君のように100本も足があったら休まずに歩いていけるだろう。わかったよ。任せておいて。バッタは安心してみんなのところへ戻りました。ところが、いくら経ってもお医者さんは来ません。青虫の坊やは体を丸めて苦しそうです。痛い、痛いよ。遅いなあ、ムカデくん。どうしたんだろう。おかしいなあ。ちょっと様子を見てくるよ。バッタが見に行くと、ムカデはまだ玄関にいます。おお、バッタくん。いいところへ来てくれた。今やっとわらじを半分履いたところだよ。残りの半分履くのを手伝ってくれないかい？バッタはがっくりと肩を落としてため息をつきました。そしてムカデの家を後にすると、急いで医者を迎えに行きました。シンドバッドの冒険。昔、シンドバッドという
船乗りの若者がいました。シンドバッドは島から島へと船で渡り、商品を売り買いする仕事をしていました。ある時、船が無人島に着き、シンドバッドは綺麗な泉のそばで昼寝をしていました。ところが、目が覚めてみると船がありません。シンドバッドは島に置き去りにされたのでした。突然、辺りが暗くなりました。見上げると、島を覆うほどの大きな鳥が飛んでいたのです。わあ、ルフ鳥だ。巨大な怪鳥のルフ鳥は、地上に降りると、建物のように巨大な卵を温め始めました。閉めた。これで島を脱出できるぞ。シンドバッドは頭に巻いていたターバンで、ルフ鳥の足と自分の体をしっかり結びつけました。夜が明けると、ルフ鳥は空中に飛び立ち、シンドバッドをぶら下げたまましばらく飛ぶと、深い谷に舞い降りました。シンドバッドはターバンをほどいて地面に降りました。ルフ鳥が飛び去った後を見ると、キラキラ輝くものがたくさん転がっています。わあ、これ、全部ダイヤモンドだ。でもダイヤモンドのそばには、大蛇がトグロを巻いています。シンドバッドは慌てて近くの洞穴に隠れました。次の朝、どっしーんと大きな羊の肉が降ってきました。崖の上から商人が落としたのです。羊の肉にはダイヤモンドがくっつきます。ハゲタカがその肉をくわえて崖の上まで飛び上がると、そこに商人が待っていて、ハゲタカを脅してダイヤモンドのついた肉を奪うというわけです。シンドバッドはポケットに入るだけのダイヤモンドを入れると、肉と自分の体を結びました。すると、ハゲタカが肉とともにシンドバッドを加えて飛び上がりました。待っていた商人たちがハゲタカを脅します。肉とともに落とされたシンドバッドはポケットいっぱいのダイヤモンドを商人たちに分けてやりました。彼らは喜んでシンドバッドをふるさとの港まで送り届けてくれたということです。